よろしく、期待してるよ。ありがとうございます。俺は六角優太、入社してまだ1年だけど営業部の次期エースとして期待されている。もしもし、先日ありがとうございました。マジっすか、それやばいじゃないっすか。で、俺は勝手に思っている。はいはい、あ、じゃあすぐ企画書直して送りますね。失礼します。そんな俺にはリスペクトする先輩が2人いる。六角。はい。つくも商事行くんだろ。資料出しといたから目通しができよう。さすが黒沢さん、ありがとうございます。一人はこの人、営業部のエースで見た目も中身も超イケメンの黒沢さんで、もう一人は先輩。だってこれでいいと思います？ここ、あれ、これはあ、っていうか、なんで俺言ったじゃないですか、この社長気難しいって、うん、気配りさ、足立さんの力貸してくださいよね。しょうがねえな。あざす。この一見地味で影が薄そうだけど、実はすげえ気配りのできる足立さんだ。お、この万年筆黒沢さんと一緒だ。ああ、それは俺が足立の真似して買ったんだよ。黒沢さん、これすっげえ書きやすいんだよ。なあ、足立。あ、うん。へえ。そうだ、来週の会議資料のことなんだけど、うん、今大丈夫？大丈夫。この二人、見た目も中身も正反対なのに、最近すげえ仲いいんだよな。でしょ？うん、これさ、うん、あの時も一緒にいたし、あー、いたいた。あの時も、世の中狭っ。あの時も、あの時なんて、今日一緒に出社してましたよね。あれはたまたま駅で、足立ん家に居候させてもらってるんだ。めっちゃ楽しそうじゃないですか。俺も遊び行っていいですか？え？これって単に同期っていうだけじゃないよな。まさか二人の関係って。よし、こうなったら六角スペシャル大作戦で確かめるしかないな。つくも商事の接待か。はい。で、店どこにしようか悩んでて、こことここどっちがいいと思います？俺そういうの分かんないからな。よかったら、うん、今度一緒に行ってもらえません？え？一人だと入りづらいんで。うん、それはいいけど。あざす。どっち？俺も行こう。お、つくも商事の社長の好みも知ってるし、一緒に店選びしてやるよ。ありがとうございます。はい。え、ツナマいいの？もちろん。ありがとう。やった。どうぞ。俺に？はい、足立さんにはいつもお世話になってるんで。はい、ありがとう。惜しいな、六角。足立が好きなのはこっちだよな。あ、うん、まあ、あ、なんだよその目は。六角、相手の趣味嗜好をさりげなくチェックするのも営業マンにとって大事なことだ。覚えとけよ。
はーい。ここ日本語間違えてたぞ。あ、本当だ。あとここも言い回し直しといたから。あ、マジ助かります。やっぱ足立さんにお願いしてよかった。今度はちゃんと自分でやる。そんな冷たいこと言わないでくださいよ。何でだよ。あ、ちょっとすいません。はい。遊んでる暇があったら手を動かせ。え、やっぱ間違いない。俺と足立さんがいると黒沢さんが現れる確率はほぼ 100%。 つまり黒沢さんは足立さんと俺がいるのをいつも見てるってことだから。あー、もうなんで気づかなかったんだよ。俺の推理した通り、黒沢さんと足立さんは。おー、いたいた。おー、いたいた。相手の趣味嗜好をさりげなくチェックするのも営業マンにとって大事なことだ。一緒に店選びしてやるよ。二人で協力して俺を育てようとしてくれてるってことじゃん。っていうか俺って超愛されてね。何ニヤニヤしてんだよ。あ、すいません。やべ、会議中だったの忘れてた。来期の売り場展開は以上です。失礼します。新規の顧客開発を重視する。ではこの商品はコスメウィーバーでいきましょう。はい。おー、俺黒沢さんと足立さんにどこまでもついていきます。